べちゃえば。食べちゃえば、そこになるで、これ。はい、食べちゃって。マル君が遊んでるからでしょ。もうダメ。よかった。はい、よかった。はい、まあ、てんちゃんが来ました。はい、よし。してないよ今。なんだってご褒美ちょうだいみたいな。ダメだよ、おしっこしてない